はい、こんにちは。フジマックス JDM カーレンタルです。今回はこちら、当店のレンタカー、スバルビビオ RXR を紹介します。フジマックスレンタカーは大分県大分市にある国産スポーツカー専門レンタカー店です。詳しくは概要欄から当店ウェブサイトをご確認ください。ビビオは1992年にスバルから誕生した軽自動車です。スズキのアルトやダイハツのミラットの競合車ですね。なんで普通の車なんですよね。見た目は今時は3ドアの軽自動車って珍しいと思うんですけど、当時は割と主流だったんでね、ビビオも RXR は3ドアですね。ビビオって社名が面白くて VIVIO でビビオって読むんですけど、鮮やかなって意味を持つビビットと 660cc のところから660でビビオの2つの意味が掛け合わさってるんですね。1990年に軽自動車の新規格が制定されて 550cc から 660cc に切り替わるよってことになったんで、ビビオっていう名前を付けたんですね。結構おしゃれですよね。ビビオは大衆車だったんで、お母さんとかおばあちゃんが乗るような車から仕事で使うようなバンから、そしてこういうスポーツカーまで結構幅広くラインナップを揃えました。でビビオ RXR はその中でもとびきりホットなモデルですね。この大きいフォグランプとエアインテークがついてることからも分かるように、当時のモータースポーツを強く意識したモデルです。実際このビビオ RXR は DOHC のエンジンにスーパーチャージャーで下級して、さらに 4WD システムを組み込んだっていうね、もう本当にミニインプレッサとも言うべきような存在なんですね。さすがに水平対向じゃないんですけど、実際このビビオの素晴らしい走行性能を見せるためにスバルはサファリラリーにビビオを送り込んで、コリン・マクレーとかのね有名なラリードライバーもドライブしたんですけど、最終的にパトリック・ジルっていう選手がビビオでクラス優勝しまして、世界最強の軽自動車であるっていうことをね、世の中に広く知らしめた車ですね。やっぱ実際ね乗ると面白いんですよね。ビビオ普通の見た目してるんで、オープンカーとかと違ってね、分かりやすい魅力が外観から伝わらない車だと思うんですけど、一番ねうちのラインナップの中でホットで熱くて走りが面白い車って言ったらビビオなんじゃないかなって個人的には思いますね。でビビオのトランクは当時の実用車だったんで実用的な範囲ではあると思うんですけど、今の水準から考えるとちょっと狭いなっていう感じのトランクになってます。ただこの車4人乗りなので、2人で乗られる場合は後席に荷物を置いちゃえばそれでも結構ね済むなって感じはします。で後席の居住スペースはあんまり期待しない方がいいですね。普通に大人でも座れるんですけど、ヘッドスペースは狭いので2人プラス1人ぐらいが許容範囲かなというふうに思います。170センチぐらいを超えてくるとちょっと後席に座るのは厳しいかもしれないですね。フジマックスレンタカー。当店のビビオは車庫帳が入ってるんで、乗り味はね純正に比べればかなりハードですね。だいぶスポーティーな乗り味になってます。不愉快ってほどじゃないんですけどね、ちょっと硬くてゴツゴツするなって感じです。ビビオ RXR って、スズキでいうところのアルトワークスとかダイハツのミラーアバンツァードとかの、ミニカダンガンとかあの手のスポーティーな軽自動車昔よくあったじゃないですか。あの辺のライバル車なんで、90年代当時のねかなりハイスペックなモデルになってます。車体重量も4駆でも760キロぐらいしかなくて、でそれに64馬力っていうねパワーを誇るエンジンを搭載してるんですね。そんだけでもね、速いよねって感じなんですけど、当時あるあるらしいんですけどね、64馬力っていうのが全くの大嘘らしくて、新車販売当時でね、だいたい80馬力ぐらいは出てたっていう風な言われてますね。軽自動車最速がねアルトワークスとビビオ争ってると思うんですけど、どっちも同じぐらいめちゃくちゃ速いですね。僕はビビオの方がちょっと好きかなと思うんですけど、よくねアルトワークスじゃないんだっていう風に言われるんですけど、個人的にねビビオの方が好きなんですよね。ちょっとこう大学生の頃にこの車で自動車部でチーム組んでレースに出てたっていう経験があるんで、そういう思い出込みでね僕このビビオって車が大好きですね。でビビオ面白くて運転席の方がね助手席より広いんですよね。ドライバーを優先した作りになってる、軽自動車の限られたパッケージングの中で快適性を追求した結果だと思います。ビビオはシートが純正でちょっとスポーツ形状になってて、サポートもね多少なりともあるんですよね。なんで結構しっかりね腰回りとか支えてくれます。
ただねシートの出来自体はそんなに良くないんで、ちょっとね、長距離走ったりするともうちょっとなって思うところはありますね。でもこの赤黒のねシートとかすごくかっこいいですよね。ハンドルもねこのステッチが赤いんですよ。こういうところをね地味にこう RXR ならではのこだわりみたいなのがあってね面白いですね。ビビオのエンジンはねスバル軽自動車用エンジンとしては伝統的なね4気筒エンジンなんですけど、多分ねこの4気筒エンジンのトルクの薄さっていうのをカバーするためにスーパーチャージャーにしたんだと思いますね。ライバルは3気筒でパワーポエンジンだったんですけど、4気筒でスーパーチャージャーだからなんか下ばっかりパワーあるんじゃないのって思うんですけど、レッドゾーン見ると分かる通り9000回転からレッドゾーンなんですよね。最大馬力は7000回転で発揮して、でもトルクは3000回転ぐらいで出るんですよ。だからすごくね実用的で乗りやすいんですよね。もう3000回転から上をずっとフラットトルクでめちゃくちゃね走りやすい車です。実際ねそういうフラットトルク差っていうのはモータースポーツの上でもねかなり有利だったと思います。最初に言ったと思うんですけど、うちのラインナップの中で一番激しい走りをして一番面白いのは、明らかにねビビオなんですよね。もう軽い車体にハイパワーなエンジン、しかも 4WD でもう前後タイヤでもう地面を蹴っ飛ばすように走っていく。これはね爽快以外の何物でもないですね。しかもビビオに限らずスバルの軽自動車は4輪独立サスペンションを採用してたんですよ。ほとんどの軽自動車は FF 車でフロントはねストラットでリアはトーションビームっていうのがね一般的なんですけど、ビビオは前後ストラットなんですよね。だから4輪のその足の追従性っていうのがすごく良くて、コーナリング性能もね抜群に高いんですよ。加えて車体合成も高くて、軽自動車の衝突安全基準と普通車の衝突安全基準って当時違ったんですけど、今も違うのかな、あんま詳しく知らないんですけど、ビビオは軽自動車でありながら普通車と同じ基準で車を作ったんですね。なんで80年代とか90年代の軽自動車ってどうしてもすごくペラペラでなんかこう頼りないなって感じがするんですけど、ビビオは明らかにね車体がしっかりしてるんですよね。不安を覚えないんですよね走ってて。車体以外もいろんなところに力が入ってて、ブレーキもねフロントはベンチレーテッドディスクだったりしていろんなところのパフォーマンスが高いんですよね。ちなみにパワーステついてるんでハンドルは結構軽いです。ちょっともう一回いっちゃおう。いやー楽しいなスーパーチャージャーがミヤミヤ言う音とかも含めてね楽しい。もうスーパーチャージャーなんでね、アクセルを踏めばどっからでもグイグイ加速していく、もう車体をね引っ張っていく、すごくね痛快ですね。実際そういう車両スペックの良さもあってラリーとかでは結構活躍したんですよ。全日本ラリーとかそういうところだと結構昔から出てましたし、さすがにもう今はね見ないですけど、なかなかねそのビートやコペンのような明らかに分かりやすい魅力みたいなのがある車ではないんですけど、しかも普段から普通に使えて荷物も人も乗ってそれでいてめちゃくちゃ速い。やっぱねそういう車は僕らのような車好きにとって一番刺さると思うんですよね。なかなかねやっぱ実用車がベースなんで、ビートみたいな車みたいに長くこう生きながらえていく車ではないんですよ。やっぱりもうビビオもかなり数減っちゃってますし、実際ねそのパーツとかも全然出なくなってきてるんで、壊れたらどうしようかなとかねいろいろ不安なところはあるんですけど、でもねやっぱねこれは面白いから長く残していきたいんですよね。長く残すためにね皆さんにこの車乗ってみてほしいなって、ぜひうちでビビオ借りて、うわこんな面白い車あったんだっていう風にね思ってほしいなって。ビビオ RXR っていう車、まさにバブルっていう時代が生んだ狂気みたいな車だと思うんですよね。俺たちが一番になるんだっていう熱い思いや狂い、そういうものがねビビオを熱狂的な車にしたんじゃないかなっていう風に思います。というわけで当店のビビオの紹介でした。カミソリみたいに回るエンジン、パワーを余すことなく路面に伝える 4WD システム、それをしっかり支えるボディ、これらの要素が超コンパクトボディに収まっているっていうのがビビオの魅力です。なかなか乗ってみてえな、テンション上がるなっていうね見た目をしてる車ではないんですけど、乗れば分かりますね。
これが一番テンションが上がる。間違いなくバブルっていう時代が生んだ狂気的な車だと思いますし、乗ればその魔力にやられてしまうと思います。ぜひ多くの人々にこのビビオっていう車の楽しさを知ってもらいたいです。当店のウェブサイトからビビオを予約することができますので、詳しくは概要欄の URL をご確認ください。よろしくお願いします。また高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ビビオに関する思い出はもちろん、こんな車初めて知ったという方もよかったらコメントください。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。